はい、皆さんこんにちは。メモズオーケストラ研修生のかなでありやです。今日はゆうこちゃんと一緒に50の質問をしていきたいと思います。イエーイ。パンパン、ほなお願いします。いくでーす。いきまーす。はい、1個目、はい、名前は、名前はかなでありやです。あだ名は今アリアンヌっていうあだ名で結構呼ばれることが多くて、あとはアンヌって呼ばれたりもしてます。出身地は、出身地は千葉県です。趣味はドライブ、銭湯、最近はアサイーボールっていう食べ物、ブルーベリー系の食べ物にハマってて、アサイー巡りを一人で休みの日はしてます。特技はピアノと書道です、ね、ピアノすごいもんね。ピアノは小さい頃からずっとやってて、書道は一応7段持ってます。あ、でピアノ、一応と音大をピアノ科を首席で卒業しました。すごい。誕生日は4月10日です。終わっちゃった。来年は何か皆さんと誕生日を過ごせたらいいなと思ってます。歌いしたいね。やりたい。血液型、 A型です。身長は154センチから155センチくらいで、高校生と基礎やってます。持ってる資格、持ってる資格は車の免許です。運転するのめっちゃ好き。ドライブ、すごい。乗せてほしい。そう、みんなでドライブ行きたい、危なくなければ。ゆうこちゃんもね、持ってるギリギリ。彼女はマジで素晴らしい。自分の性格を一言で表すと、天真爛漫。だね。だね。人生で一番感動したこと、田舎の星空、なんか満天に広がる星空を見た時に、もう自然と涙が溢れ出てきて、あの光景が忘れられなくて、だからいつかオーロラとかも見てみたいなって思ってます。人生で一番感謝していること、感謝していることはアリアを産んでくれた両親に感謝しています。ありがとうママ好きな乗り物は、好きな乗り物はやっぱり車です。いつか挑戦してみたいこと、ずっとピアノをやってきたので、てっぺんさんとかそういうピアノ系の地上波というかテレビ番組に出てみたいのと、表現することが好きなので、お芝居のお仕事がいつかできればいいなって思ってます。一日だけ別の職業に就くとしたら、宇宙飛行士。宇宙行きたい。宇宙飛行士。なるか。セカンドキャリア。アウトドア、インドア。これはもうめちゃくちゃどっちも、もうメリハリ大事。時と場合によってめちゃくちゃ変わります。どの季節が好き？微妙なラインを行くんですけど、もうすぐ終わっちゃいそうな夏。なんかちょっと少し肌寒くなってきて、なんか切ない感じが好きです。秋まではないみたい。今食べたいものは、焼肉とラーメン。ラーメンと、行こう、また行こうね。また行こう。行ったね、この間。ズーズーに行ってきました。渋谷のズーズー。一番大切にしているものは、ものだと小さい頃に買ってもらったプーさんの人形があって、全く同じのを5個持ってるんですけど、それがずっと大切にしてます。なんかどれか分かんなくなるので、なんかプー太郎とかあのいろいろ名前をちょっと変えてつけてるので大丈夫です。今までやってきた習い事は、ピアノ、バレエ、書道、ソロ版、チア、ヒップホップ、英語、塾、キックボクシングです。おー、9個。でも、なんか、ちっちゃい頃から、ちょっと、大人にかけて。自分の長所は？長所は、人の気持ちを、汲み取れるところ、です。結構ね、すぐ気づいてくれる感じ。自分の短所は？ちょっと、繊細ちゃんすぎて、ちょっとちっちゃいことで傷つきやすかったり。するから、そのハート、みんな優しくして強くなりたい。おすすめのご飯屋さんは、これは焼肉屋さんのおすすめ
なお店で、うん、末広町にある生生生きっていうお店で、生きるっていう字と生き、米辺と生きっていう、で生生きって読むお店で、もうめちゃくちゃもう口の中でふわっととろけるお肉で、めちゃくちゃ美味しいので、よかったら行ってみてください。将来の人生設計、うん、わあ人生設計むず、うん、むずいけど、うん、絶対幸せなファミリーを築きたい。子供がもしできたら、うん、車でなんか幼稚園とかのお迎えに行って、うん、その横にいる友達とかも、うん、乗ってきなとか言って、一緒に乗せたいですドライブママの占いを信じる、占いは、うん、いいものだけ信じます大事大切なのは今未来、大切なのは、まあ、もちろん今、うん、今を大事にしてたらきっと未来も良くなると思ってます。今を生きていこう。一番好きな映画は、好きな映画はタイタニック。あ、何回も見ましたこれこれやばい。何の魚が好き、うん、魚はメカジキっていう魚が好きで、メカジキのバター醤油焼きをよく作って食べてました。体にいいよ。子供の頃の夢は、子供の頃の夢は、うん、笑っちゃうんですけど、うん、外科医とキャビンアテンダントで、もう外科医はもうお医者さんのドラマを小さい時に見すぎて、うん、もう憧れちゃって、結構人形の、うん、人形をこう机に乗せて、うん、一人でもうなんかメスとか手術ごっこをやってましたすごいね、変人ですすごい子で足のサイズは、足のサイズは 23.5 から4くらいです。一緒だ。引き手は、引き手は右手です。チャームポイントは、チャームポイントは白い肌、うん、めっちゃ白いよ動画だとあんまり伝わらないから見に来てね好きな食べ物は、好きな食べ物は焼肉、寿司、ラーメン、チーズ、抹茶系です。苦手な食べ物は、苦手な食べ物はパクチー、うん、でもほとんどない、うん、食べれる、うん、好きな曲は、好きな曲は最近は割となんかちょっと時代を遡って、うん、アンジェラ・アキさんの桜色っていう歌があって、うん、結構しんみりしっとり系の歌なので、うんうんうん、よかったら聴いてみてください。今までしたことのある髪色、まあ黒、茶色、うん、とブリーチも結構何度かしてて、うん、金髪、うん、ミルクティーベージュみたいなのと、うん、ブルーブラックと、うん、ピンク、すごいすごい、オレンジ、うわあめちゃいい、インナーでブルーとか、うん、結構髪の毛で遊んだことあります、うん、なんか TikTok のさ、遡った出てくる、うんうんうん、ね、金髪、あるあるある、ボーボー時代、そう、実はね。朝起きて一番にすることは、もちろんそれは海岸です。そうね、いつもツイッターで海岸してるからしちゃってますカラオケでのお箱は、カラオケのお箱はサウダージです。結構渋いな、なんか渋いかも行ってみたい都道府県は、都道府県は行ったことなくて行ってみないところだと、仙台で牛タン食べたい。あと鳥取は、うん、鳥取砂丘に行きたい。あ、そう、あとは鹿児島、うん、大学の友達が鹿児島出身で、うん、と行きたい、案内してもらいたい、うん、あとは福岡、うん、博多弁を生で感じたいです。ツアー行こう、ツアー以上です。全国ツアー、全国ツアー、何フェッチ、何フェッチ、匂いフェッチです。入場、いい匂い、今日もちょっとつけてきたよ。なんだっけ、これはジョー・マローンのジャスミン・バリラみたいな、めっちゃいいね、そんな感じです。尊敬している人は、両親 と、うん、と大学の時に教えていただいてたピアノの教授の先生です。友達多い、友達はいっぱいいます、うん、となんか割とワキャワキャ系の子も、うん、おとなしめの子もどっちも仲いい子がいるので、うん、割とどんな人とも仲良くなれるかなって思ってます、うん、素晴らしい。好きなキャラクターは、好きなキャラクターはポムポムプリン、プーさんあとはおぱんちゅうさぎとちいかわと、まあ、いっぱいあるんですけど、代表としてはポムポムプリンがのは大好きです、うん、
ブッポンバッグ、あれそう、ブッポンバッグもそう、ポンポンプリン、ポンポンかわいいね。得意料理は、得意料理はピーマンの肉詰めです。うん、いいね。自分の体で気に入ってるところは、体っていうか顔になっちゃうけど、うん、お花が、うん、ちょっとパパに似てて、ね、横から見た時のお花が結構お気に入りです。うん、じゃあこうね、ここに骨がボコって出てるんだけど、高いよね。これはパパに言いました。パパ、ありがとう。あのパパ、あのパパ。見てるかも。見てるかも。やばい。いつもお世話になってる。口癖は？え、待ってやばい。あー言ってる。待ってみたいな。え、待って。言いがちです。やってた部活は？やってた部活は、うん、陸上部、駅伝部、卓球部、ダンス部です。すごい、いろいろやってる。君よけで一番好きな曲は？君よけで一番好きな曲はビューティークレイジーワールドで、ずっと言ってる。君よけ入ってよかったことは？君よけ入ってよかったことは、うん、まずあのいいメンバーに出会えたことと、うん、いい事務所に出会えたことなので、すごく居心地がいいです、うん、もうちょっとアイドルって自分的には想像してたものがあったんですけど、うん、すごく楽しくライブも活動もできてるので、うん、みんなに感謝してます。よかった、ありがとう。ありがとう。君よけでこれからしたいことは？したいことは、今東名阪ツアーをやってるんですけど、うん、全部の都道府県を回るツアーもしたいし、うんうん、海外デビュー、うん、海外出演、行きたい、海外にも進出したいです。どこ行きたい？でもアイドルってなるとやっぱタイアジアツアーとかしたい、うん、よろしくお願いします。以上。あ、終わった。イエーイ。はーい。みんなありがとう。ここまで見てくれて。ありがとう。ありがとう。今日はゆうこちゃんと一緒に50の質問コーナーをやってみました。どうでしたか？楽しかった。楽しかった？はい。アリアンナのこと分かったかな？分かったかな？これから5人で、たくさん活動していくので、姫おけの応援よろしくお願いします。よろしくお願いします。またね、伊勢関西。